はい、いて座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーの田原です。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は12月年末までの恋愛運を見てみたいと思います。よろしくお願いします。今お付き合いされている方とか片思いの方とか、別に年齢性別も関係なく大切な人との関係を見てみますね。でこれもちろん皆さんそれぞれ状況が違うので誰を対象に見るのかという感じなんですけども、これはいて座さんに共通して起こりうるであろう何か気づきとか人に対しての心構えなんかを見ていきたいと思います。なのであくまでも当たる当たらないというよりは何かね、今皆さんが心地よくその人と向き合っていけるようにヒントになればいいなと思いますのでよろしくお願いします。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。後で解説しますね吊るし人ですけど、なるほど。ちょっと今なんか感じているのはなんかね、誰との関係っていうふうに見てる、誰との関係なんだろうと思うんですけれども、なんとなく今感じるのはリアルタイムで今関わってる人というよりもなんか昔関わってた人なのかなみたいな感じのエネルギーなんですよね。だから今はどうなのって時に、まず12月の、ね末までっていうのはなんだかお互いに動けないっていう感じなんです。お互いに動けない。それはお仕事が忙しかったりなんだかんだってあるんでしょうけど、時間的なものというよりもまだ何かいて座の皆さんが今年起こった出来事の中で人との関係の中でね学んだ大きなことを完全に消化しきっていないんじゃないかという感じで、もう少し起きたことを本当に自分はもう身にしたよって分かったよって経験できて本当にこれは良かったよって本当に思えていたら次に進みますみたいな感じがあります。で今はまだその前の出来事を少しまだなんかフィルターみたいなものがあり、前はこうだったからこうじゃないようにしようみたいなそういう感じで新しい人を見ていたり、今誰か出てきてる人のことも見ているのかもしれません。でそれでいくととてもうまくはいっているんですけどね、いて座の皆さんはうまく立ち振る舞い自分がやるべきことはやったりとか、変に相手に頼りすぎないとか、自分はしっかりとした人ですみたいな感じでしっかりとしてやるべきことはやります。だからこそこんなにちゃんとしてる人だからこそ私は愛される人ですみたいな感じでそういったエネルギーを感じます。で相手はですね、いて座さんのことをすごくもうね人として素晴らしいっていう感じで思っていますね。普通になんか可愛いなとかかっこいいなとかそういう感じじゃなくて、本当に人として素晴らしい人だみたいな芯が通っているとか、すごく前向きなマインドを持っているねとか、なんだか理想みたいな感じで思ってるんです。だからこそ関わった時にとてもいい影響をもらえるみたいな感じなんですね。だけどもあまりにもなんていうかな、いい人すぎてというか素晴らしい人すぎて相手が勝手に自滅していくみたいな感じもあるんですね。なんか本当はいて座さんに大切にされたい、愛されたいけれどもなんか今の自分じゃダメなんだみたいな感じもあったりするのかなっていう感じがして、なのでお互いに動かないんですよね、この関係っていうのが。今お付き合いしてますよっていう方は、それはそれでうまくいってるんでしょうけれども、なんか関係性2人が絡むことによって何が生まれるのかなって言った時に、今は2人で何かを生み出すとか2人で何かをするとかそういうことではなく、お互いになんか違う視点を持ってお互いを見てみましょうっていう感じなんです。だから相手の人だっていて座さんのいいとこばっかり見て、わあすごい人だなって、じゃあ自分はそんなすごい人にはふさわしくないなとか、あの人かっこいいなとか綺麗だなとか、そんなことばっかりじゃなくって、本当の自分の良さとこんなに素敵な人と出会えた自分が嬉しいっていう感じで思ったらいいのに、なぜか勝手に自滅していくみたいな感じもありますし、伊手座さんは伊手座さんで自分で自分を保つ術は持ってますみたいな感じがあり、
今の自分でぴったりの人を見つけたいとか、今の自分でうまく関わっていきたい、今の自分だったらこんな風に努力ができる、その人のためにみたいな感じがあるんですけど、それでもうまくいくけれども、なんとなくカードが言ってるのは、もうちょっと奥まで行ってみましょうみたいな感じがあり、今年せっかく経験したいろんな出会いや別れや分かりませんが、そういったことの本当の意味っていうものをもうちょっと受け取ってみてねみたいな感じで言われてます。どれだけ自分が今年1年かけてその人と向き合うことによって何を得たのかって、それが自分ばっかりが頑張るっていうことじゃないよねみたいな感じで言われてるんです今は。もっと本当は本当にそのままで愛されるべき存在なのに、自分がものすごく頑張ろうとしてしまってませんかみたいな感じです。でも頑張ったら頑張っただけでそれなりにうまくいくから、この方法でいいんだと思っているかもしれませんが、今出てきてる人との関係の中ではなんかちょっとちぐはぐになっちゃってるんですよね。伊手座さんが頑張れば頑張るほど相手は自滅していくみたいな感じだから、全然そんなに無理して頑張るとかではなく、もっともっともっと解放していいんだよって言われてます。この対策として出てるのもソードの8とかソードの6なんですね。自分で自分を縛っているそうね、もっとこうでなければいけない、もっとこういう人じゃなくていけないみたいな思いが、それでももちろんやっていけるからこそ微妙なんですけれども、カードの今回のメッセージとしてはそれでもいいんですよって。だけど本当の伊手座さんっていうのはそんなに頑張って何かをしなくったって本当は愛されるべき存在だし、それが相手をも和ますよみたいな感じで言われてるんです。だから今その関わってる人との関係って頑張れば頑張るほど、伊手座さんが頑張れば頑張るほど相手が自滅していくみたいな感じがあるので、もっとフラットでいいよっていう感じね。だからお互いにすごく恐れている、何か誤解を受けるんじゃないかとか、嫌な変な人だと思われることを誤解を恐れているっていう感じがします。だから動けないんですよね向こうは。で伊手座さんからしたらこれだけこちらは正当にやってるんだからあなたが動いてくださいよって思うかもしれないけど、お互いに動けないなって感じがしました。はい、もうちょっと見てみますね。相手は相当恐れてますよ。相当恐れてる。なんか伊手座さんがすごい人だとかすごい好きとかそう思ってるからこそ、思えば思うほどその人に嫌われたら嫌だみたいな感じで恐れてるっていうことですね。そして伊手座さんは伊手座さんで見て見てって、私こんなに頑張ってるじゃない、こんなにすごいんだよって見て見てって言ってる感じがするんですね、相手の人に。でも相手の人からしたらもうすごい分かってるよ、すごいよって。でもそうすればするほど怖い、いつ捨てられるのかみたいな怖がってるから、もう全然そのままでいいんですよって、素でいいんですよって、もう自分の違う側面を見てみてねみたいな感じがメッセージだと思いましたね。ちょっと対策見てみましょうか。もちろん自分で自分のこと私すごい頑張ってる、こんな頑張ってる自分好きっていうのは全然いいんですよ。でも誰か特定の人に対して自分はこんなに一生懸命やってるっていうふうには思わなくていいよってことですからね。要するに私は毎日連絡をしていますとか、彼にこんなことをしてあげてます、だから愛されるべきなんだではなく、もうなんか本当に存在そのもので愛されるべき存在なんだよっていう感じ。何にも無理にしなくていいよって、自然の流れに任せていいんだよっていう感じなんですね。ペンタクルスのページの逆位置が出ていますので、ゆっくりゆっくりお互いに自分の価値を思い出していくんですねって言われてます。ゆっくりゆっくりね。もう一枚聞いてみますが、慈愛ということで、そうね、相手に認められるための自分ではなく、自分で自分のことを本当に大事にしてくださいねって感じがしました。自分はこんなにすごいじゃないって、こんなに頑張ったんだよ見てっていうのって、もちろん相手がそれですごいねって言ってくれたら嬉しいんですけど、なんか自分で自分のことを大事にするってどういうことだろうとか、こんなに自分はこんなに自分のことが愛おしいと思えたらもう本当に最高なので、自分をどうやったらもっと好きになれるかなとか、どうやったら今の自分を認められるかなっていうことを考えていくというかね、実践していくことで一歩ずつ進んでいくんだなっていうふうに思いました。だから直接相手に何かをするってわけじゃないんですね。
うん、そして今後のね可能性見てみます。性愛ということで、もっとナチュラルでいいんじゃないですかね。これ以上エロティックっていうカードが出てますけれども、もっとナチュラルでいい、もうなんかこう人としてちゃんとしなくっちゃとか、なんかこう自然なままでいいって感じかな。ナチュラルな自然な人間でいいっていう感じがしました。なので今日の自分はどれぐらいに自然な人間かみたいな感じで思ってみるのもいいかもしれないですね。求めたかったら求めてもいいし、別にそういうの必要なければ必要ないでもいいし、自分がナチュラルな自分のこう体の欲求だったりとか、こう体感のなんか感覚を大事にしてねって感じ。もっと痩せなくちゃとか、もっとこうしなくちゃとか、そういうのはいいよって感じです。はい、ちょっと新しい出会いを求めている方見てみましょう。ちょうどね12月前半は本当に伊手座さんの太陽が伊手座さんを照らしてますしで、お誕生日迎える方も多いしですね。ペンタクスの10とペンタクスの5とカップの5ということで、すごく恵まれている環境にあると思います。今ね。だからこそ、恵まれているからこそ、なんかこうそこから入ってくるものを待っているみたいな感じで、与えられるものを待っているっていう感じがしますね。これはね、強いて言うならば、もしですけど機会があるならたくさん人のいるところに行ってほしいなと思います。ペンタクスの10っていうのはいろんなタイプの人がいて、いろんななんか感覚の人がいるけれども、それで一つの世界が成り立ってるよみたいな感じなので、そこでたくさんの自分の新しい価値見つけられますよっていうふうに出てるので、そうやって出ていく人の多いところに行ったりとか関わることによって、もしかしたら出会いはあるかもしれません。ただなんだか心の奥底の方に、なんか自分の本当に求めてる人はいないんだよみたいな、なんかそういったちょっとこう諦めモードというか、擦れた感じのエネルギーっていうのがを感じるので、やっぱり他者に認められることより自分を愛することの方が大事なんでしょうね。強いて言うとのことですけども、せっかく恵まれてる環境があるし、そういう出かけていくチャンスがあるなら行ってください。でその時になんか自分はこの場にふさわしくないなとか、なんかここは私の場所じゃないなみたいな感じで思いそうなんですよね。楽しいけどなんかみたいなとか、すごく恵まれてるけどいやでもなんかみたいな感じで、ちょっと奥の方がこうちょっと寒い感じなんですよ。なのでぜひ別になんかここ違うかなと思っても、その時はその時でもう目いっぱい楽しむとか、その時はその時で自分を喜ばせようみたいな感じで対処してください。環境が自分を満たしてくれるわけじゃないっていうの、自分で自分を満たすんだっていう意識でいてください。それが一番なんかこの12月はいいような気がしました。なんかね、伝えたいことがあるけど、なんかうまく伝わってるかなっていう感じ。言葉がね、すいませんね、あんまり。ちょっともう一枚引いてみますね。はい。どうでしょう。このカードが出てきましたけれども、何か思い当たる節とか感じることがあれば、ぜひご自身でメッセージ受け取ってみてくださいね。なんかやっぱりもう一度つながり直したいみたいな感じがありますね。もしかしたら昔の人だったりとか、なんかあるかもしれませんよね。でもさっきも言われてましたけど、なんか今年の出来事の中でもう一度そのことをよく吟味してねって、そこからどんなことをご自身は体験しましたかって、それをもっともっと、それによってもっともっと自分を許していいんですよっていう感じのメッセージなんですよね。だからそことちょっとリンクするなっていう感じがしました。なんかやっぱり誰かが仲直りしたいっていうか、和解したいっていう感じですよね。でこれは実際に本当に和解しなくてもいいし、どっちでもいいんですけども、昔のネガティブな感情っていうのはもうリリースしてほしいですし、今の伊手座さんだからそれを消化できるっていうふうに思ってくださいね。はい、ということでここまでにしておきたいと思います。また次回も楽しみにしててください。もしよかったらいいねボタンやチャンネル登録、そしてコメントもお待ちしております。今回もありがとうございました。失礼します。